まあ、面接がさっき終わって本当に緊張して間違えて名前より先によろしくお願いしますって言っちゃったんですけど、なんとか皆さんとお話できてすごく楽しかったです。自分の個性を出せるように頑張ります。受かると思ってなくてすごいよくわからん感情になってます。カメラがちょっと不安やけど見て楽しんで皆さんを巻き込んで元気にやっていきたいです。頑張ります。今面接が終わったばっかりなんですけどすごい緊張してたんですけど、皆さんが優しくてすごく楽しく安心しながら面接受けれました。セブンティーモデルに絶対なるぞっていう気持ちでめちゃくちゃ練習もしてきましたし、その成果を出せれるように頑張りたいです。今カメラテストがあってちょっとふーって感じなんですけど、周りのスタッフの方々も優しくてちょっとほっこりしながら撮影できました。これから動画撮影ということで頑張っていきたいと思います。特技楽しみにしていてください。モデルの経験がなくってめちゃくちゃポージングとか緊張してたんですけど、みんな可愛い可愛いって言って気分上げてくれるんですごいやりやすくって楽しかったです。なんとか三次審査まで来ることができて安心もしているんですけど、気を抜かずにこの先も頑張りたいと思ってます。皆さん本当に本当に可愛くてドキドキしてるのと不安なのとでも戦ってるんですけど、その感情が楽しむことが一番って思うので楽しみながら頑張ります。一生懸命頑張ります。面接の時がもう緊張のピークでめちゃくちゃ緊張してなんかちょっと声も震えてたんですけど、とりあえず通過できたっていうのを聞いて少しホッとしました。今はすごく緊張しているんですけど、ミスセブンティーになるために精一杯頑張ります。中学2年生の13歳で神奈川県出身です。こんな感じで風景画を描いています。いや、秋葉原赤ちゃった去年二次審査で落ちてしまったので、今回三次審査に進めてもう本当に嬉しすぎて泣いちゃいました。これから私服撮影とかいろいろあるので頑張りたいと思います。結構自分は縄跳びをするのが効果的で、縄跳びのを3セット終わった後にダッシュするっていうのを3セットやってみました。受かるために来たので自分らしく悔いのないように頑張りたいと思います。今さっき TikTok の撮影してきたんですけど、すごい緊張してめっちゃ手震えちゃいました。スタイルが漏れるようなファッションだったりとか、なんか自分のコンプレックスだったりを活かせるようなメイクだったりとかの研究をしたくて、そういう風にみんなと一緒に成長していけるようなモデルさんになりたいなって思ってます。あ、いいです。はい、そうです。かわいいです。あ、いいです。うん、かわいい。よーい、はい。ありがとうございます。上手。いい感じになりそう。